皆さん、面接に合格するために練習しましょう。じゃあ皆さん、こんにちは。じゃあやりましょう。自己紹介教えてください。本日は面接の機会をいただきどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はムハマド・ハサンと申します。ハサンと呼ばれています。インドネシアのチョコチャワの修羅県市に住んでいます。今年は18歳です。家族は4人います。両親と姉と私です。趣味はバレーボールをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。生年月日教えてください。生年月日は2007年の4月の5日に生まれました。年齢教えてください。年齢は18歳です。身長と体重教えてください。身長は170センチメートルです。体重は50キログラムです。長所と短所教えてください。長所は仕事に責任を持っている人です。短所は恥ずかしがり屋人です。その短所どんな時ですか？新しい友達と会うときちょっと恥ずかしいです。しないようにどうしますか？しないようには自信を持って新しい友達と話しかけるようにしています。その長所どんな時ですか？研修生の時間違ったらすぐに直します。趣味は何ですか？趣味はバレーボールをすることです。1週間に何回しますか？1週間に1回します。何曜日にしますか？土曜日にしています。誰としますか？田舎の友達としています。何人でしますか？12人でしています。家から体育館まで何分くらいかかりますか？家から体育館まで自転車で10分くらいかかりました。はい、私から以上です。質問がありますか？はい、あります。この面接に合格したら、これから勉強した方がいいことや準備した方がいいことを教えてもらえませんか？はい、私から以上です。失礼します。